前乗り、後ろ乗り、前降りね。だから後ろが開くんだ。こっちでいいんだ。へえ。持ってこう。あ、整理券やったもんね。さてと、無事大垣駅までね、乗ってきましたけどね。ついに来ましたよ。ついにこの番線使いましたね。で、大垣についてはこれからまた折り返して、元巣の方に、向かっていく、ようなダイヤになってるのかなと思います。いやー、そう、お客さんが多かったんで、ちょっと中ね、用を取りませんでしたけど、面白いのがこれ大垣駅で降りてね、まあ、私この後伊賀鉄道に出ないといけないですけど、そうするとね、なんとこんなのもらえるんですね。大垣駅の降車証明書って、これ入場券ともまた違うんですよ。で、面白いのがこれだから JR の公式なあの券で、ね、扱いになってるんですよね。だから通番もついてるでしょ。え、こんなのあるんだって。面白いのはありますね。これ富士乗車券だとあれかもしれませんけどね。1600円800円、あ、1600円だったらあ、ちょっとあんまり変わらないな。あの養老鉄道が1500円でしたっけね、でしたからね。で、こんな後折り返して元巣行きになるのかな、こいつは。ほー、あ、垂水行きか。垂水行きっぽいな。あと何し、この上海、どこ行き、これ上海ってどこ。あ、これで香味って読むんだ。香味ソースの香味。17時44分だから、そうですね、次18時15分の垂水行きなんだ。へえ。で、たまに7番乗り場っていうのを使うのもあるのね。で、7番乗り場はあれね、切りかけになっとって、あのだから伊勢鉄道と同じような感じね。で、ここが7番乗り場になってるはず。で、えらい側線が多いというね。面白いですね。まだこっちが全焼しついてるな。あ、違うか、これ光の反射で見えてるのかな。いや違うな、光灯がついてないもんな。へえ。いや、無事乗って、まあね、ちょっとですけど垂水鉄道にも貢献しましたし、いや、いい感じで仕上がったんじゃないですか。これ駅名称ってちなみにあるのかな。ちょっとで、まあさすがに時間も時間なんでね、早ければ美濃赤坂とかも行って、あの実は美濃赤坂駅をね潰すと、あの JR の岐阜県の JR のターミナルって、実はあの末端駅になってるのってあそこしかないんで、ターミナル完全制覇ができちゃうんでね、行っちゃおっとこうかなとも思ったんですけど、ちょっとさすがに、まあ、今から行ってもね、微妙かなという。あ、でも、あ、ちょうど特急日だ、大阪行きの3両編成がやってくるんだ。17時54分もうすぐですね。せっかくだから飛騨だけ撮ってこうかな。面白いな。米原、草津、京都、新大阪、大阪の順に止まります。へえ。まあ大垣はでもちょくちょくと特急止まりますからね。へえ、面白い構造ですね。なかなかいないでしょ、垂水鉄道から養老鉄道って。いや、利用したっていいじゃないですかね。同じ大垣行ったら、ね、駅の乗り換えなんですから。なかなか一癖ありますね。で、で、こいつを、これを、ここに通せばいい。あ、入場みたいに使えるんだね。面白い。で、ちなみに美濃赤坂行くやつは何分出る？次。今17時48分。17時48分で美濃赤坂行くやつは18時8分。ちょっと時間。ちょっとこれ行ってから帰ってきてだとちょっとしんどいな。さすがにちょっとやめときましょう。こんな感じで白崎がね、名古屋駅からね出てますもんね。
ですが、実は大垣ってそのまま金沢に行けるんだよね。そう考えるとやっぱすごいよね。で、今のは1日1本だけ来る大阪行きのね、特急ひだですね。で、垂水鉄道の、1日フリー券はここで買えるみたいね。緑の窓口で。すごい。やっぱ、お客さんの量はこっちは全然違うな。さあ、ということでね、こっからまた、戻ってかないといけませんからね。ちょっとお寺に借りてこう。ね、こっからまた、養老鉄道ですよ。それ、垂水鉄道から養老鉄道って、なかなかマニアックな移動しますよ。さて、とりあえず駅の下まで降りてきましたけど、まあまだ時間もありますし、せっかくだからちょっと夕飯食うところ探しがてらこっち行ってみましょうか。 OKB ストリートだったっけ。いろんなお店あるみたいなんでね。で、なんか地下道がある。なんか立派な地下道がありますね。やっぱ地下道があったらね、今日はどんどんもう何回目だ、今日何回目に言うセリフだ。ただあの地下道はね、果たしてどれぐらい使われるか、オンエアに使われるか、まあまあまあサブチャンネルで使うかもしれませんけどね。個人チャンネルとは別で、完全にね、こんなに本当に重要ないやろっていうやつはね、サブチャンネルで最近上げてますんで、こっちから見たらいいのかな。コナン君、無料シャトルバス、あ、コロナワールドね。コナン君を知ってやってんだ。で、アートロード。確かに綺麗なんよね。あの、なんかあるよ。なんで、あれ鉄道の車輪だよな。あ、っていうかあれか、そういうベンチなんだ。なんで1100周年でベンチ作ったんだ。てっちゃんご用達な感じになってますね。面白いな。いろんなもんありますね。どうもアートの一環なのかな、アートロードってなってるし。じゃあこれ下に入ったらアートな感じになってるのかな。もう普通にここ渡った方が早そうな気がするけど、まあ一応ね、うちはね、穴があったら潜るチャンネルですから、潜ろう。何があんだこれ。何があんだ。あ、深いな。大垣祭り、大垣祭りのなんかいっぱい案内が出てますけど、あたこだしね、あたこさんですよ、ね、大垣祭り。ああ、確かにいろいろ貼ってあるけど、全部大垣祭りだけどね。国際ポスター美術館、ポスターの展、ポスターなんだ。高校生ポスターコンクール。で、何、とにかく大垣祭りでポスター作ってもらったのかな。ナマズだ。ナマズだし。翔太も書いてある。あ、なるほど。デザインとしてうまいですね。なるほどなるほど。虎です。竜と虎。今日は虎が、ね、勝ったのかな。竜はどうかな。まだ、この後のナイターですかね、竜は。で、とにかく大垣祭りを押しまくってます。はぁ。で、これで角町じゃなくて、なんか、ちょっと変わった。鹿屋町だったっけ、なんかね。高屋町か。高屋町と、何
河原町でしたっけ、河原町じゃないな、なんかあれ、こんな感じでストーンと一本のアーケード商店街になってるんですね、通りが。でこんな感じ、あっちは大垣共立銀行、そうそう、 OKB はなぜかこういうのかと、そうそうそう、なんかみたいになっとったんかな、なんかの。で、あ、ポンちゃんもやってる、寿司屋さんとかもありますしね。メインストリートだけでもいろいろありますね。なんかいろんなの上りも出てますね。ここは三円商店さんか、こっちの方はそっか、三円さんか。ここは鈴屋さん、パスタ専門店、あ、ピザもやってんだ、シンクないんだ、とんかつの店、宝亭とか、なんかいろんな店あるね、何かと思ったらレモンサワー飲み放題60分500円、あ、いいじゃないですか、10分1杯ペースで6杯飲んだら全然もっと取れますね。よしたこ焼き、たこ焼き屋でラーメン、たこ焼きミニラーメン、何、どういうこと、たこ焼きとラーメンなんだ、気になるけどカウンター席埋まってんな、あ、渡れる、やった、木は虫とか生息がいろんなところに行くやつが走ってますね、もういかにも物消しゴムな感じの、文具屋さんはもうピタッじゃないですか、分かりやすいすごいですよね、うまいな。でこんなところも手洗い場ってなんかおしゃれな感じで作ってありますね、でこれで何て本だったっけな、あ、そうそうそう、それね、クルワ町ね、あれ、USJ 銀行はこんなとこにあるんだ、ちょっと外れたとこにあるんですね、やっぱりちょっと OKB が強いんだな、と果物屋さんなんかもあるし、なんでもや、きっとなんでもあるんでしょうね、すごいな。なんか時代を感じられですね、はあ、結構歩くといろいろありますよね、ただ結構あんまり飲食店結構閉まってるな、パブか、オースティンリー、おお、アパレルな感じのところとかね、ね、結構長いよね、
ずっとまっすぐこうある商店街ってのもいいですよね。一宮も確かに一つでまっすぐですけど、ただ真ん中に道路が走ってませんし、で神社からこう一つ通りに向けてって感じですからね。だからちょっとあの一宮の駅ともちょっとあのこうスライドしたような形のね道にあるんで、またその筋のところがねちょっと面白いお店があったりして、面白いそれからまた面白くなってますけどね。このところ近鉄タクシーの乗り場がありますね。あ、でもちょっと入るとなんかいい感じ。